小学校はもう音楽室にたくさんの思い出があって、音楽室のおかげで今の私があるかなというふうに思います。学校は大好きです。後ろ見てください。前から右から4番目にヨハン・セバスチャン・バッハという人がいます。その時にはまだこのピアノは生まれていませんでした。ピアノの元のチェンバロ、クラビコード、オルガンといったこれよりちっちゃいこのぐらいの形で、鍵盤のこの白と黒が逆になっているような、そういう楽器でした。で、ドが始まってドで終わる明るい曲を波長調と言います。はい、それでヨハン・セバスチャン・バッハは自分の子にチェンバロ、ピアノ弾けるようになるといいなと思ったのに、楽譜はありませんでした。あんまりだから自分の子のために作曲しちゃったんです。で、まずは人生ここから始まります。ドレミファソラシドのドです。ここから始まるというあのチェードア波長調を極め尽くした、これ以上ないぐらい綺麗な曲ですというのをこれから弾かせていただきます。グノーという作曲家がいたんですね。その人がね、なんて綺麗なんだ、めまいがしそうだっていうぐらい感動しまして、アーメマリアという曲をこの上にプレゼントで乗っけて作っちゃったんです。で、それを京子先生、ゆうとこ先生に一緒にやっていただきますね。だから協力した2人の作曲家の合作です。下に潜ってもらえますか。糸、ね、下に潜って上の板を触っててもらえますか。で、こちらの人は上から見ててくれますか。後で交代しようね。ちゃんと平等にやるよ。触った、教官触ってくれた。やるよ。すごい大きい音がしなかった。ビリビリビリって言わなかったけど、これ音叉っていうのね。音聞こえる？聞こえないよね。聞こえる？聞こえないけど、ここだったら聞こえるね。うっすら聞こえる？聞こえる、うっすら聞こえる。じゃあちょっと潜ってみよう。このぞこのぞみんなにさっき聞こえなかったのが、このピアノの板がすごい、こんなの聞こえない。すごいでしょ、何もしてないの。この板がこんな聞こえない、ね。これ実は教団って言って、一番最初この完成した時がベートーベンだったので、皆さんベートーベンって言うとエリゼのために知ってる、はい、エリゼのためにって本当にエリゼっていう人がいたんだけど知ってる。皆さん左の頭を触って、これいつもお勉強してる。どっちですか。どっちでもいいよ。ヒサノオって言うんだけどね、左頑張って、ちょっとぐらい嫌でも怠けないで頑張るぞ、ねばならないっていう頭なの。じゃあ右側触って、こっちはねうのうって言ってね、右の頭こうじゃないかな、じゃないかなってひらめいちゃう、想像する頭。で、これからみんなにね、エリーゼとベートーベンは結婚できたかどうかを想像してほしい。え、うん、さっきまではさ、訳を言っちゃったじゃない。アベマリアっていう最初の曲はこういう曲なんですよって、次はトルコ行進曲はマーチですよって言っちゃったじゃない。でも言わなくてもみんなお利口だから分かっちゃうと思うのね。想像してくれる？コンビニの頭で、人はね、右だけでも左だけでもね、良くないんだって。両方あって天才なんだって。だから想像して。
大好きなお友達がお引っ越しをしちゃってささようならも言えなくて急に会えなくなったら寂しくない？あ、ね、だからそういう思いが入っていると思うよ。右の頭が開くっていうことは一度聞いて二度と忘れないでさ、一度聞いて二度と忘れなくなってあなたたちが遊べるといいじゃない。でベートーベンってすごいですね。失恋したら普通泣いて終わるぐらいなのに悲しいって言ってこの曲かけちゃうのすごいね。みんなもさ楽しい思いばっかりして幸せでいてほしいけど万が一辛い時にさなんか音楽変えたり小説変えたりさなんかひらめけるといいね、うん、これからも頑張ってね。このすると1本に見えますが分けることができます。何本に分けることができるでしょうか？3、4、3です。Thank you.